안녕하세요, 메グ임입니다。これ俺のやでって言ってた。サイクリストのジャケット持ってます。あ、かっこいい。あ、すみません、ちょっと普通にテンション上がっちゃった。ここに入ってたわけですね。入ってたんですよ。M35 になります。これオフレコで詩のミュージアムですね。1時間終わろうと思っております。イタリア軍のエアフォース。おお、これめちゃボロっすね。いろんな方に助けていただいて。すげえ楽しいっすね。コルビジェが来てたという。はい。最後すいません。여러분 안녕하십니까? 아기 스타일 아기타카입니다. 지금 어디로 와 있죠? 여기 하지만. 네, 여기 하치망으로 와 있습니다. 그나저나 오늘 새벽에 저의 와이프가 굉장히 크게 재채기를 한 5-6번 했나? 이거를 5-6번 해가지고 새벽에 깼습니다. 그래서 조금 잠이 부족한 상태인데 그런 상황이지만은 네, 힘차게 오늘도 가볼까 하는데 어김없이 빈티지 샵을 털러 가볼까 합니다. 시노클로딩이라고 해가지고 주로 유럽 빈티지를 다루시는 그런 샵인데 굉장히 다양하게 되게 재밌는 아이템들이 많습니다. 그래서 한번 바로바로 가보도록 하겠습니다. 가볼까요? ということでお店の中に入ってまいりました。今こちらに立ってらっしゃるのがそうです。野口さんと木村です。メグさんでございます。よろしくお願いします。バイヤーのメグさん、ちょっと韓国語で自己紹介があるのこと。ありがとうございます。안녕하세요,メグ임입니다。素晴らしいですね。ちょっとどうですか。ネイティブどうですか。バッチリですか。はい。バッチリだそうです。今日なんかちょっと雰囲気がいいですよ。野口さんに簡単にお店のご紹介いただいてもよろしいですか。急に緊張されて大丈夫ですか。いや、なんか難しいですね。紹介って言われると。主にヨーロッパヴィンテージ。そうですね。基本的にイタリア、フランスに買い付け行っていて、なんでヨーロッパのものが多いんですけど。皆さんで行かれるんですか。前回3月に買い付けに行かせていただいたんですけど、3人で行ってきまして、でパリの方でポップアップもさせていただいたという形になっております。じゃあちょっと入り口から見させていただいていいですか。こちらはどういった商材が。こちらはですね、前のフロントのサンラックがレディースの買い付けアイテムになっていまして、ちょっとこうイタリアから買い付けてきた面白いレギュラーアイテムもあれば、上の方はこうエルメスでしたりセリーヌでしたりブランドのアーカイブも押してるような感じになってます。メグさんチョイスでされたわけですね。そうですね。いいですね。これエルメス。こちらはですね、セリーヌのアイテムで、こちらは1970年代頃のものになってます。そうですね。そのあたりが結構好きかもしれないですね。ライトモールスキンの香りあ、これですか。になって本当、ます。これモールスキンですか。そうなんですよ。すごい薄手になってます。本当ですね。あなたもこういうの着た方がいいんじゃないの。似合いそうですよね。ちょっと服に興味ないんですあ、よ。本当ですか。僕全部これ僕が着せてるんですよ。そうですか。はい。こなされてますね、でも。おお、やりそうなんで。おお、ありがとうございます。着こなせるかな。またいいですね。ちなみにおいくらですか。29,700円な。2万9,700円ですね。はい、1920年代から30年代頃のものになるので。29万でなくてですか。はい、そうなんですよ。29,700円。 1920年代のものですよね。そうなんですよ。100年経ってますよね。はい。これは何ですか。こちらも同じく1920年代のもので、こっちは綿です。綿ですね。はい。すごいディープなのもされてますね。そうですね。レディースのちょこちょこヴィンテージのご用意させていただありがとうございます。いて。ありがとうございます。木村さん、今日はメグさんと1時間終わろうと思っております。メグさんともう少しお話をさせていただきたいところですが、こちらのメンズの方にちょっと行かせていただければと思っております。前回ここモールスキンでしたよね。モールスキンで、その後シャンブレーかけてました。まあ変わるんですね。新しく、はい。おお、これハンティングの。全部ハンティングウェアだ。これめちゃボロっすね。これ着てた人がハンティングされたんちゃいますよ、これ。そうですね。これすごい。この間見つけて半袖になってるんですよ。本当だ。切っちゃったんですね。そうですね。切れた切っちゃったのか、切れちゃったのか。ボタンは動物じゃないんですね。アニマルじゃない。これがオリジナルのボタンになるんですけど、多分これも使われてて取れやすいので。なるほどなるほど。いや、生地感すごい。中で。あ、本当だ本当だ。ですね、フレンチの。フレンチの。
いいですね。バックポケットもついてるあ形ですね。これおいくらですか？これで6万6000円です。 6万6000円。はい。ここまでの迫力あるのって初めて見たそうもんですね。もう多分ダメージ加工とかじゃなく天然でそうですよね。実際に使われてこういう表情になったっていうのはダメージ受けてますもんね。相当受けてます。そう多分相当切られたんではないのかなと思います。所有者が1人じゃなくて2人3人とこう受け継がれて切られたものがまたさらにここに受け継がれて置かせていただいてるってものになってます。そういうふうな話聞くとやっぱこうヒストリーをしようっていう感じですね。そうですね。やっぱり深い歴史がある深いですね。多いかもしれない。ここら辺古い年代って言ったらこれが一番古いかな。これ動物ボタンですそうですね。で、1930年代の答えになってまして、はいはいこれもちゃんとお店の方で一度手からお出しさせていただいて、ね。なるほど。オイルの匂いがはい。ついていたりするものがあったんですけど、野口さんが2回洗ったりしてくれてま野す。口さんお疲れ様でございます。これがシルクのタグに刺繍タグ。シルクの？そうですね。に刺繍タグ。刺繍で、これが面白いんですけど、バックスタイルってはいなんか呼ぶ人が割と多いんですけど、これバックみたいになってるんです。あ、獲物。だからそうですね。こうしてはい。ここに物を入れられるようにいうバックスタイルって言われるものなんですけど、なるほど。さっき見ていただいたのと同じで一応後ろからも入れることできる。だからこのバッグでありながらこのバッグでもある。そうですね。へえ。だから森から出る時とかおそらくこう脱いでたのかなとか思ったりします。で今だったら普通にスーパー行って物をここに入れて果物とか果物とか入れていただいてレジ袋入れます。そうですね。一番エコな。これ面白い。初めて見た。ここら辺はどういったアイテムですか？この辺がざっくりなんですけど、80年代90年代頃のはい。この辺と一緒に合わせてもらいたいようなちょっと手に取っていただきやすいアイテムを選んでいます。でも確かにこういうのとディープなのも合わせてもちょっといいですよね。そうですね。ちょっと待ち着として選んでいただけると嬉しいなと。あ、こういうのなんか時代感感じますね。いいですね。 90年代頃のはい。フランスのタバニティっていうブランドになるんですけど、はい J タバニティって J タバニティですけど、あそこにもありまして、これがちょっと古いタイプなブランドになるんですけど、ああ。今もあるブランドですか？今もありますね。あるんですね。でこれもおいくらですか3万6 ？3万6000円ですね。あ、これなんですか？これすごくないですか？ディープな。いいですよね、これ。目があれですよね、いきますよね。いっちゃいますね結構インパクトが強いので、これなんですか？偏布のはい。インディゴ染めされてるオーバーオール。へえこれも1930年代頃になるかなと思うんですけど、シルクのタグではい。ここなんですね。刺繍がされてるタグになってます。これフランスですか、これ？これもフランスのブランドになってます。ここにこうあって。そうですね。ですごい表情がいいですね。かっこいい。ちょっと荒っぽいインディゴの抜け感がオーバーポケットになってるので、はいはいはい。着た上に上に汚れよけみたいな意味合いで着られてたのかほんともうがっつり作業着の雰囲気な。ですそうですよね。作業着として着られてたもの。なんですかこれ？イタリアの多分ブランドになるんですけど、はいドイツとかオーストリアオーストリア、はい。の方のオーストリア。そうですよね。昔の多分民族衣装みたいな感じ。チロリアンとかはい。そっちをモチーフに多分90年代とかに作られたものかな。チロリアンの特徴的なのはこのボタン。ボタンですね。これ本当だ。ここになんか紋章みたいなの入ってますもんね。そうなんですよ。で色がすごい綺麗ですね、これ。あとリネンの質感がすごいいいですよね。質感ですよ。こういうの、こういう感じ。一個一個全部見ていきたいですね。これが1930年代のはいサイクリストのジャケットになってますね。だからショートだけの。そうですね。レザーとメリンボーンのウールになってますね。へえ。これ着てサイクリストがたくさんですね。そうですね。自転車乗られたりとか、待ち着として当時着られてたもの。ここはもうなくなってますね。首の皮一枚で繋がって首のが一枚で。ギリギリな。この組み合わせおしゃれですね。おしゃれですよね。ブラウンのレザーとでブラウンのヘリンボーンウール。面白かったのが
中にですはいね、ポケットの中にこういうのがここに入ってたわけですね。入ってたんですよ。はいはい。当時40年代とか50年代ぐらいになるんですかね。これはなんかこの所有者の調べると、はいいえ、多分銀行か何かだと思うんですけど、この人これ着て多出したのが分銀行かなんか行って多分送金したのか、これ住所だと思うんですけど、住所研究所かなんあーかって出てくるんですよ。そうなんですねもしかしたら研究者の方がちょっと来ていたのかな、来ていたかもちょっと夢があるよ。夢ありますね。僕この前古着屋買ったら普通にはいスーパーのレシート出てきて、ああ、本当ですか。全然テンションの上がり方が違いますね。出てくる最近のレシートですか。もう一昨日ぐらいのやつです。あちょっと見つけられた時ちょっとテンション上がったんじゃないですか。上がりました上がりますよね。こんなの入ってるんだっていうのが。これいいですか。これフレンチですか。こちらもそうですね、フレンチのものになってる。もう一見直した感じのやつですか。僕も少し直しを入れてるんですが、はい 90% は当時の直しのものになってますね。当時の多分古いファブリックを使って当時の人が直しながら着ていたのかこれさちょっと着てみていいですか。な。あ、いいですね。すいませんこれサイズ合うかな。どうですかね。ちょっと若干小さいぐらいですけど、でも脇下がギュッと詰まりますよね。これがフレンチヴィンテージのそうですね。なんか持ち上げられた感じ。そうですね。あでもかっこいい。姿勢がギュッとなるようどうですかみゆきさんこれ。めちゃくちゃいいですね。めちゃくちゃいいですかスカーフがボロに外しアイテムになってるから。いい感じですか。はい。いやーコーディネートがすごい素敵です。今日これ買ってしまうかもしれません。これダブルなんですね。これダブルですね。ダブルブレストのモールスキンになってこんな感じですよ。でも柔ら柔からかいですい。めっちゃ柔らかいですね。相当着込まれた感じがあります込まれね。てそうです。これおいくらですか。これで12万1000円。 12万1000円。でそれ何年代でしたっけこれは。これでおそらく1920年代30年代頃になるかな。100年前ですよ。古いです。古いですねこれ。うわここのゾーンちょっと雰囲気がちょっと違いますね。いやーここが一番ディープなゾーンですか。そうですね。でしまいそうですよね。より古いものをより古い。こちらに置かせていただいて。これなんですか。これがフランスのレインコート。レインコートなんですね。 N 引きのあ本当だ。はい。バッキバキ。 40年代50年代頃になるかなと思うんですけど。なんかゴム引きって言うとちょっとイギリスのやっぱものがそうですね。イメージイギリスのイメージななんですけど、実はフランスにもはいあったみたいなんですが、はいそんなに古代数を見たことがないので、僕初めてかもしれませんこれ。あフランスの本当ですかゴム引き。初めてにしてはラッキーだと思う。はいはいそうなんですね。タグがついてるんですよ。おお。今までタグが取れちゃってるものが多くて、はあはあはあ。ここにタグがしこのなんかっかり残ってるんですよ。四角くてちっちゃいのって結構フレンチヴィンテージ多くないですか。そうですね。なんかありまそうですね。でしかもこう人ですかね。あ本当だ。人がでパリスって書いてますよ。そうなんですよ。このめちゃくちゃかっこいいですね。あめちゃくちゃスタイリッシュな感スタイリッシュな感じね。でちょっと下が A ラインに広がるようなですね。カジュアルなんですけど、少しこうクラシック寄りなですよね。感じもあるような。これ今日バッチしちゃいます。ちょバッチリですよね。気候にもでもちょっと晴れてきましっと晴れてきましたね今。これかっこいい。じ。レインコートでちょっと色も珍しくないですか。あた。黒なんで。絶妙な。あ、黒ですか。黒なんですけ茶色ど、にそうなんですよ。見えましたちょっと焼けとかでですね。ブラウンっぽいなんかちょっと赤ブラウンみたいなちょっと若干フェード感が。フェードがだいぶありますね。これかっこいい。しかもこの膝下の長さ。これがいいんですよ水では。ちょっとレアな丈感ですね。歩きながらこのコートを蹴る感じが僕好きなんですよ。あこれが好きなんですよね。これはおいくら万円ですか。これが8万9100円になるんですね。はい、あ、8万9000円。はい。僕20ぐらいかと思いました正直ちょうどの意味で。ね、そういうぐらいですよね。に見えますよね。あ、かっこいい。あ、すみません、ちょっと普通にテンション上がっちゃった。嬉しいです。めちゃくちゃ嬉しいです。かっこいいこれ。
次これいいですか？これも隣もこれはどこですか？こちらが、フランス軍の M35 になりますね。 M35。でリネンのはいものになっている、キャンバスリネン、ちょっと音数が厚手なリネンになってるんですけど、はい。ってことは35年に採択ですかね？そうですね。 M35 そうですね。このガッツでかい襟とボタンがチェンジしてるかな。あ、そうですね。全部違いますね。そうですね。前の保有者が、はい。エポレットが多分嫌いだったと思うんですよ。オリジナルは多分ここにエポレットがつくと思うんですが、それが取れてるので、前のこう所有者の好みにこうされているものになるかなと思うんですけど、このテロンテロンの生地感すごいいいいいですよねですよね。これフレンチヴィンテージの特徴ですよね。そうです。ね。わあ、ここは詩のミュージアムですね。非常に。先ほどその話してたので、ここへちょっといいですか？これはいこれは何ですか？ブラウンのはい。2年のコートになる。リネンのコート。これもフランスのものになってるんですね。そうなんですね。やっぱフレンチちょっと目に留まっちゃいますね。はい、なんかさっきからフレンチ。諸説あるんですが、おそらくフィッシング、あフィッシャーマンというか釣り人とかが多分着られていたのかな。あ、いやこのテロンテロンのまたこの生地感が素晴らしいですね。また全然色味が違うので、ブランドリネンですとか。ブラウンリネンかっこいいですよね。かっこいいですよいね。やめっちゃかっこいいこれ。ここら辺ドイツですかね？いや、今すみません。ドイツ、イタリア、はい。フランス、ちょっとアメリカ、イギリス。イギリス行っていいですか？これもしかしてサスそうですね。サスですか？はい。これはモディフィケーションって言って改造されてるものになってますね。あーはい多分上のポケットがはい取られちゃってて、あ、そうなんですね。ではいここも多分リブがはい。あ、本当だ。入れられてる。入れられて若干違うんですね。そうですね。カスタマイズされてるものになってます。生地感も違くないですか？生地感はおそらく同じですか工場とか年代によって若干変わるみたいなんですけど、ブロードアロー。これですよ。ありますよ。でこれ42年って書いてますね。これおいくらですか？これ69,300円。あ、そうなんですか？モディフィケーションっていうのがあるので、モディフィケーション。ただ着心地ですとか形自体は別にまるっきり変わるものではないので、そうですよね。はい。面白い。ここら辺のはどこのですか？これが、はいイタリア軍のエアフォースおになってまして、パイロットの方が実際に着ていたものになってますね。これセットですか？こっちがセットになってまして、はいもともとこれもセットだったんですけど、はいパンツだけちょっと売れてしまいました。ジャケットジャケットでという形で1940年代の40年代の。ものになってます。結構パイロットの服にしては結構薄手な感じもしますね。夏用になるかなとああ、思います。なるほどなるほど。へえ、面白い。本とかいいですか？見ます？いいですか？見させていただいて。もちろんもちろん。あ、本当だ。これですね。は先ほどい。これの。もこの辺は冬用になっておりまして、はい。この辺が夏用の上と下で、この辺が本当そうだから要するにいわゆるこういったのも同じそうですね。系列というかものですよね。はい。で工場によってこれも若干パターンが形ポケットの付き方とかが変わるっていう。はいはい。面白い。リアルや。これがちょっと近いですね。近いですねちょっともうちょっとポケットが下になるかな。でもこのマークといいますか。そうですね。これはイタリア軍のエアフォースのマークですね。へえ。すごいですね。なんかマジで勉強にもなるし、ちょっと面白いですね。ときめきレベルがぐーっと上がりますね。どういう人が着ていたとか、どういう感じで着られてたかっていうのが分かるとまた面白いですよね。なんか大事な。すいませんあ、すごい。これもレアな写真が。これはこの人が着てたやつらしいです。あ、この人ががこれを着てたんですか？着てたやつです。ちょっと待って、今ここに挟んでたんですよね。あ、そうですね。で挟んでました。この服の紹介した時に今ポロッとポロ出てで出てきて完全にこれ俺のやでって言ってた出てきましたね。出てきましたはいね。すごっ。この方のいわゆる蔵じゃないですけどクローゼットから出てきたみたいで、
でこれうちでは販売をさせていただいてたんですが、は今ちょっとソールドアウトでないんですが、夏用のものはございます。これ写真もセットですか？そうですね。すごっ。この方多分まあ名前的には多分インザーキとかバッチオとかまあそうですね、イタリアの方なのでちょっと全部サッカー選手でしたけど、そうですね。これちょっと売らない方がいいんじゃないですかこれ。それぐらい価値がなんか。そうですね、価値があるものにはなってます。これおいくらぐらいですかこれは？これでこっちがはいセットで36万円の消費税になってますね。36これセットで、はいそうですね。こっちは上だけで9万9万ですね。いやーすげえ楽しいっすね。写真があるやつですよね。写真あるやつねテンション上がりますね。あ、本当ですか？もうちょっとときめきました僕。あ、よかったです。あれ出てきた時怖いって言ってなかった？怖いです。あれさっきと若干反応違いますけど。いやこれオフレコでこっちがミリタリーでちょっとざっくばらんになってるんですけど、なんかここら辺もイタリーですか？この辺もミリタリー。ミリタリー。これもこれミリタリーっぽさが全くない。ですね。これうちのおじいちゃん着てましたよこういうの。ちょっと着るとよりその感覚に近いと言いますか。あ、そうなんです。ちゃんちゃくこっぽい。あ、そうですよね。はい。戦車に弾を入れる人とか、そういう多分方々がまあ要は外寒いので、はい。羽織として、なるほど。はい、温性保つために。でこっち側だけに後ろにポケット。そうですね。後ろだけにある。そうです。すごい重っこれ。すごいですね。これは何年代の？これは1940年代頃に作られたものになると思うんですが、はい。生地がおそらくなんですけど、はい1920年代ぐらいの生地を使って40年代ぐらいに作られたっていうもので、触るとすごい薄いですよ。すごい薄いですね。これモールスキンなのぐらいの薄さですそよね。うですよね。春夏用に作られたもので、はいシルクとコットンの糸で作られてる。へえ。なので多分光沢感がもう全然違うかなと思うんです。確かに。比べるとこれが1930年代のはい。ブラックモールスキンなんですが、本当だ。いやーこっちも光沢はあるんですが、より多分光沢感があるものになってい見てるかな。ここら辺の光沢とかもなんかきめ細かさが違いますね。いやーしかも状態これめっちゃ綺麗ですね。で5着一緒に出てきてるんですよ。5着。すいません。うわなのでおそらくなんですが、ー。はいこう束になってはいテイラー屋さんとかそういうところのはい。倉庫に眠ってたああなるほど。ものになるかな。多少サイズ感が違いがあるんですけど、はい。全部同じ生地感でこれ発見された時うっしゃってなりませんでした？なりましたね。なりますよねあこんなのあるんだ。でなおかつやっぱりフランスものって一個一個しか出てこないというか、あーまとめて何かが出てくるっていうことも最近少なくなってきてしまっていて、だってやっぱアメリカものって大量生産のやっぱこうそうですねあるので、まあそうですねごっそり出てくることはあると思うんですけど、ね、ヨーロッパってなかなかなかないですよね。なかそうですね。これが全く同じものが一気に出てきたっていうのがすごいっちょっと面すね。白かったですね。しかもブラックモールスキンはやっぱいわゆるレア度は高いですもんね。わあそうですブルーよりはね。やっぱり聞く話によると、は愛着持って着てる人が多かったみたいで、もうやっぱり着古されちゃってもなくなってしまってるっていうものが多いみたいなんですよね。それぐらいいっぱい着れる。そうですね、そうですね。ちょっと着てみていいですか？あ、もちろんです。これおいくらですかこれで15万円の商品。 ？15万円の消費税。なります。と試着させていただきます。わあいいですね。これいいっすね。かっこいい。おそらくテーラーで作られてるので、なるほど。ちょっとキュッて詰まるようなフィッティング感になるかなと思うんですけいやこれよくこんな綺麗な状態で本当ありますど、ね。残ってましたよね。いやこれブラックモールスキンちょっとお探しの方、これちょっとぜひですね。これですね。これちょっと僕拝見したくて、これがコルビジェコルビジェジャケット。コルビジェが着てたという着てたという、そうですよね。なんですか、支給品だったってことですかね、国の。国のそうですね、支給品になっていて、いわゆる公務員
はいっていうんですかの方がよく着られてたみたいで、消防隊員の方が着られていたりとか、コルビュジエのような方が着られていたりっていうような形になってたみたいですね。裏地は結構洒落てるんですよ。可愛いですね。可愛いですよね。これ年代はどれくらいですか60年代だと思います。 ？60年代ぐらい。なんかよく見ると中のここにスタンプがついてて年代が書いてたりするものがあったりするんですよ。サイズいいですね。サイズいいですね。コルビュジエのメガネみたいなのちょっとつけなきゃいけないですね。コルビュジエジャケット。これもう残り1点ですか？残り1点です。いやこれいいな。いいですよねこれいいですね。裏もこんな感じ。最後1点いただいていいですか？はい見させていただいていいですか？もちろんもちろん。これが年代はどれくらいでした30年代の？30年代のこのジッパーになってる。このジッ30年代の終わり頃まではいこのジッパーがありまして、エクレアって書いてますね。そうですね。美味しそうなちょっと名前すいませんそうフランスでフランスのものですね。ここまでジッパーなんですよね。そうなんです。ここで止まるんです。だからもうちょっと頑張れば開けるんですけどね。いますが開ききらなかった。開ききらなかったところで前回この教えていただいた時はい。技術的にここまでしか作れなかったみたいな感じでしたよ。のかなとは思うんですよね。そんなに長いジッパーが当時なかったみたいで。要するにかぶってジッパーってことですよね。そうですね。このディテール面白いなと思って。面白いですよね。これもモーターサイクル。そうですね。サイクリスト。サイクリスト自転車とかバイク乗りの方とか。こんな新品があるんだと思いまし新品ですよねこれ。レザージャケットをかぶることたまんないじゃないですた。か。ないですよね。29万7千円です。これ欲しいですね。お互い欲しいする。また目に入ってきちゃったのが、はい最後すいません。フランスのはい。マウンテンスモックになると思うんですけど。これを着て山登りを。とかそうですね。ハイキングなのかそういったものになるかなと思います。これ絞れて。絞れてそうですね。フードもついて。あ、本当だ。ジッパーがあって、そうです。さらにフラップもあるんだ。あるんですよね。二重ですね。そうですね。ちょっとミリタリー軍物に近いかな。あ軍物ってこれも古いマウンテンスモックって言われるものなんですけど、これもフラップついててここにジッあ、パーあるんですよ。本当だ。これ似たような流れですね。でしかもここも似てません？そうですね。絞りが絞りもついてますね。年代も似てますか？年代も同じぐらいになるかなと思います。これ何でしたっけこれは？ 40年代頃になるかなと思うんですけど、これはねシルクが入ってるんですよね。これもあ、そうなんですね。トゥルトゥルットゥルですね。本当だ。これもったいなくて山登れなくないですか？これかっこいいですよ。なんか結構おはい客様に試着していただくと着た時の落ち感がすごく。そうですね。着るとよりそうなんです。着るとよりかっこいいんですよ。よかったら。来ちゃっていいですか？見ます？あ、すみません。いろんな方に助けていただいて。いいですね。ああ、いいですね。絞るとちょっとミリタリーの本当にスモックみたいになります。確かに。ああ、本当だ。あ、いいですね。いいですね。ヨーロッパは本当昔の映画に出てきそうな。そうですね。そんな感じしますよね。生地が伝わればいいですね。伝わればいいですね、これ。結構プルプルです。プルプルですよ。綺麗な色してますね。そうなんです。なんか濃いブラウンっていうよりは。ちょっと明るい黄色っぽい色。そうなんですよね。やっぱり呼んでましたもん、あそこで。俺忘れてるよーっつって。今日はこのスモックを着たまま締めさせていただければとはい。思っております。今日はシノクルージングたっぷり見させていただきました。ありがとうございありがとうございま。ますす。お店のオープンの時間とかはどういう感じになってますか12時から10時まで、夜10時まで。はい、オープンさせて。土日もですか？私も毎日、はい、こんな長くやってます。結構長いですよね。はい。大丈夫ですか大丈夫です。 10時頃もう誰か一人倒れてらっしゃるんですよ。いやいや、そういうことないですか？倒れそうな顔してるか。なんかはい。あ、ありがとうすございます。ごいメッセージ、愛のメッセージがあると皆さん。あ、はい、いいんですか。これはレディースのバイングをシノの方でやらせていただいてるんですけど、はい私のショップも1店舗渋谷に今ありまして、はい2店舗目が5月にこのすぐお隣でオープンするので、ついでに
来てくれる。素晴らしいです。お店の名前はイラスっていうお店で、イラス。イラスっていうイラスはい、すぐこの建物の横ですか？そうなんですよ。こまあの横ですかね。横の横ぐらいになるので、お散歩コースにしていただきたい。渋谷の店舗も同じ名前で、あ、そうなんですよ。渋谷の店舗も同じだと思います。全部レディースのものですよね。あ、メンズもがっつり置いております。すごいですね。来週は3店舗ぐらいやるんじゃないですかね。早いです早ね。ますか？はい、まだ5月で2店舗目。あ、5月に店舗なんですね。そうなんですよ。もう6、7で3、4でいっちゃいます。ちょっと適当なこと言って申し訳ないですけど。ありがとうございました。ありがとうございました。